実は台風の約3割が西太平洋で発生します。生まれた台風は貿易風に押されてまず西へと進んでいきます。そこに地球の回転の力が加わり、進路は右へ曲がってだんだん北上していくのです。さらに太平洋高気圧という巨大な壁を回り込み、その先に細長い日本列島がある。だから日本を通ることが多いんです。そして北へ来ると偏西風に乗って今度は東へカーブしていきます。つまり台風は自分で動いているのではなく、風と地球に導かれて日本を通るように見えるんです。